ご支援に喜び歌う。アレルヤ。父と子と聖霊の皆によって主イエスキリストの恵み、神の愛、聖霊の交わりが皆さんと共に今回復活祭になって初めて会ったメンバーも分かります。ハッピースターです。昨日も申していますけれども、復活の8日間はちょうど復活のその日を祝うように朗読も選ばれていて、今日も主の復活の場面、その日の朝の場面が読まれます。私たちのこの信仰生活を照らす復活の力に私たちは今日また、その恵みをいただきたいと思います。今日は、全ての会員兄弟の誕生日を覚えているわけではないんですが、グエン・タン・ヒ神父の誕生日です。彼は今度大館教会にこのお祝いをして数日した赴任されることになっていますので、これからのその非神父の宣教活動などで出会う人々の上に恵みが届くようにとお願いをしながら神様にお願いをしたいと思います。神聖な祭りを祝う前に私たちの心を改めましょう。全能の神と兄弟の皆さんに告白します。私は思い、言葉、行い、怠りによってたびたび罪を犯しました。聖母マリア、すべての天使と聖人、そして兄弟の皆さん、罪深い私のために神に祈ってください。全能の神が私たちを憐れみ、罪を許し、永遠の命に導いてくださいますように。主よ憐れみたまえ。主よ憐れみたまえ。キリスト憐れみたまえ。主よ憐れみたまえ。天の糸高きところには神に栄光、地には善意の人に平和あれ。我ら主を褒め、主をたたえ、主を拝み、主をあがめ、主の大いなる栄光のゆえに感謝したてまする。神なる主、天の王、全能の父なる神よ。主なる御一人子、イエス・キリストよ。神なる主、神の子羊、父の御子よ。世の罪を除きかもう主よ。我らを憐れみたまえ。世の罪を除きかもう主よ。我らの願いを聞き入れたまえ。父の耳に出したもう主よ。我らを憐れみたまえ。主の御聖なり、主の御王なり、主の御高しイエス・キリストよ。聖霊と共に父なる神の栄光のうちに。アーメン。祈りましょう。聖なる父よ、あなたは御一人子の復活によって私たちに救いをもたらしてくださいました。あなたの富にいつも恵みを注ぎ、神の子の自由と喜びのうちに歩ませてください。聖霊の交わりの中であなたと共に有に生き支配しておられる御子私たちの主イエスキリストによって。人たちの宣教。50歳の日にペトロがユダヤ人たちに言った。イスラエルの前科ははっきり知らなくてはなりません。あなた方が十字架につけて殺したイエスを神は主とし、またメシアとなさったのです。人々はこれを聞いて大いに心を打たれ、ペトロと他の人たちに、兄弟たち、私たちはどうしたらよいのですかと言った。するとペトロは彼らに言った。悔い改めなさい。明々イエス・キリストの名によって洗礼を受け、罪を許していただきなさい。そうすれば賜物として聖霊を受けます。この約束はあなた方にもあなた方の子供にも遠くにいるすべての人にも、つまり私たちの神である主が招いてくださるものなら誰にでも与えられているものなのです。
ペトロはこの他にもいろいろな話をして力強く証しをし、邪悪なその時代から救われなさいと進めていた。ペトロの言葉を受け入れた人々は洗礼を受け、その日に3000人ほどが仲間に加わった。神の言葉。神に話した。神の注がれる目は神を恐れる者に神の愛の希望を置く者の上に。神の注がれる目は神を恐れる者に神の愛に希望を置く者の上に。神の言葉は正しく、その技には偽りがない。神は正義と公平を愛し、慈しみは地に満ちている。神の注がれる目は神を恐れる者に神の愛に希望を置く者の上に。神は盾、神は救い、私たちは神を待ち望む。心は神のうちにあって喜び、尊いその名をより頼む。神の注がれる目は神を恐れる者に神の愛に希望を置く者の上に。復活の続唱。キリストを信じるすべての者よ、主の住み越しをたたえよう。子羊は羊をあがない。罪のないキリストは罪の世に神の許しをもたらされた。死と命との戦いで死を身に受けた命の主は今や生きて治められる。マリアよ、私たちに告げよ。あなたが道で見たことを。開かれたキリストの墓、よみがえられた主の栄光、証しする神の使いと残された主の衣服を。私の希望、キリストは復活し、ガリレアに行き待っておられる。共にたたえ告げ知らせよう。主キリストは復活された。勝利の王キリストよ、慈しみを私たちに。アーメン。アレルヤ。ありがとう。ようこそ神が作られた日、喜び歌え、この日とともに。アレルヤ、アレルヤ。アレルヤ、アレルヤ。主は皆さんと共に。ヨハネによる福音。その時マリアは墓の外に立って泣いていた。泣きながら身をかがめて墓の中を見ると、イエスの遺体の置いてあったところに白い衣を着た2人の天使が見えた。1人は頭の方に、もう1人は足の方に座っていた。天使たちが、夫人よ、なぜ泣いているのかと言うと、マリアは言った。私の主が取り去られました。どこに置かれているのか私には分かりません。こう言いながら後ろを振り向くと、イエスの立っておられるのが見えた。しかしそれがイエスだとは分からなかった。イエスは言われた。夫人よ、なぜ泣いているのか、誰を探しているのか。マリアは遠征だと思って言った。あなたがあの方を運び去ったのでしたら、どこに置いたのか教えてください。私があの方を引き取ります。イエスがマリアと言われると、彼女は振り向いてヘブライ語でラボニと言った。先生という意味である。イエスは言われた。私にすがりつくのはよしなさい。まだ父のもとへ登っていないのだから。私の兄弟たちのところへ行ってこう言いなさい。私の父であり、あなた方の父である方、また私の神であり、あなた方の神である方のところへ私は登ると。
マグダラのマリアは弟子たちのところへ行って、私は主を見ましたと告げ、また主から言われたことを伝えた。キリストに賛美。お座りください。今日の第一朗読の多くの人々が非常にショックを受けているのは、この人たちがユダヤ教の指導者の人たちにそそのかされて、きっとイエスに十字架につけろと叫んでしまった人たちだろうと思うからです。けれど多分それは私たちが聖週間の間に、受難の手術と聖金曜日にも私たちが十字架につけろと叫ぶチャンスを与えられています。朗読の中にその私たちにどうすればいいのかというところでペトロが道を示して、その悔い改めること、洗礼を受けること、神の恵みの中に浸って生きること、それが私たちにとって救いになる、このことを教えてくれている。この私たちが主を見捨ててしまっても、主は私たちを見捨てることなく、また受け止めてくださるということに信頼を置く場面でもあります。一方で、マリアのところを今日ヨハネの福音書で読みますけれども、その時に私たちはいろいろなところで現実の中で主が取り去られてしまったような状況に出会います。私の主に出会えない、ここでは、この状況では、この人の関係の中では愛が見えなくて主が見えない、そんなことがあって嘆くことを忘れているかもしれない。教皇フランシスコはいつも、私たちは最近泣くことを忘れてしまった、無関心になって本当に私たちが胸を痛めなければならないところで泣くことを忘れてしまったと嘆いています。私たちはこのマリアと同じように、ここに主がいなくなってしまった、どこに連れて行かれたのか私にはわからない、そんな時に私たちに主が私たちの名を呼んで、ここにいるあなたと一緒にいるということを示して、その場所に主が取り去られてしまったと思われる場所に私たちを派遣して、主がおられる場所に変えてくださる、そんな力を私たちは今日朗読を聞きながら思い浮かべられたらいいなと思います。ぜひとも今日の一日祈りの中で、主が皆さん一人一人の名前、私の名前、私の名前というものを主が愛を持って呼びかけてくださる、その声の響きを味わっていただけたら、とても大きな力になるかなと思います。神よ、あなたは万物の作り主、ここに備えるパンはあなたからいただいたもの、大地の恵み、労働の実り、私たちの命の糧となるものです。この水とぶどう酒の神秘によって私たちが人となられたことの神聖に預かることができますように。神よ、あなたは万物の作り主、ここに備えるぶどう酒はあなたからいただいたもの、大地の恵み、労働の実り、私たちの命の糧となるものです。皆さん、この捧げ物を全能の神である父が受け入れてくださるように祈りましょう。神よ、この家族の供え物を受け入れてください。あなたの力に支えられて、洗礼の恵みのうちに生き、約束された国に入ることができますように、私たちの主イエス・キリストによって。主は皆さんと共に、心を込めて神を仰ぎ、聖なる父よ、いつでもまた特にこの日にあなたを称え祝うことは誠に尊い大切な務めです。御子キリストは私たちの罪を身によって十字架につけられ、その死によって私たちの死は滅ぼされ、その復活のうちに全ての命が復活します。キリストを信じる者は光の子として生まれ、天の国の門が開かれて永遠の命に預かるものとなります。
天と地は主の復活の喜びに満たされ、あなたを称えるすべての天使聖人とともに、私たちも感謝の賛歌を捧げます。聖なるかな、聖なるかな、聖なるかな、万軍の神なる主、主の栄光は天地に満つ。天の意図高きところにござんな。ほのべきかな、主の名によりて来たるもの。天の意図高きところにござんな。誠に尊くすべての聖々の源である父よ、今聖霊によってこの供え物を尊いものにしてください。私たちのために主イエスキリストの御体と御地になりますように。主イエスは進んで受難に向かう前にパンを取り、感謝を捧げ、割って弟子に与えて仰せになりました。皆これを取って食べなさい。これはあなた方のために渡される私の体である。食事の終わりに同じように杯を取り、感謝を注ぎ弟子に与えて仰せになりました。皆これを受けて飲みなさい。これは私の血の杯。あなた方と多くの人のために流されて罪の許しとなる新しい永遠の契約の地である。これを私の記念として行いなさい。信仰の神秘、主の死を思い復活をたたえよう。主が来られるまで。私たちは今主イエスの死と復活の記念を行い、ここであなたに奉仕できることを感謝し、命のパンと救いの杯を捧げます。キリストの御体と御地に共に預かる私たちが聖霊によって一つに結ばれますように。世界に広がるあなたの教会を思い起こし、私たちの教皇フランシスコ、私たちの司教ミカエル・松浦五郎司教、すべての教育者をはじめ全教会を愛の完成に導いてください。また復活の希望を持って眠りについた私たちの兄弟姉妹、特に今日命日にあたるアルゼンチン東管区のロンギニュス・ツルデシュク、ヨーロッパ中央管区のエレクトス・ビクトル・マキエフソフスキー、ドイツ管区のフルベルト・カンペル、聖霊会シスター・ステファニー、呼び、すべての死者を心に留め、あなたの光の中に受け入れてください。なお私たちを憐れみ神の母乙女マリアと聖ヨセフ使徒をはじめすべての時代の聖人と共に永遠の命に預からせてください。御子イエスキリストを通してあなたを褒めたたえることができますように。キリストによってキリストと共にキリストのうちに聖霊の交わりの中で全能の神父であるあなたにすべての誉れと栄光は世々に至るまで。アーメン。主の教えを守り、御言葉に従い、慎んで主の祈りを行いましょう。天におられる私たちの父よ、皆が聖とされますように、御国が来ますように、御心が天に行われる通り、地にも行われますように、私たちの日ごとの糧を今日もお与えください。私たちの罪をお許しください。私たちも人を許します。私たちを誘惑に陥らせず、悪からお救いください。慈しみ深い父よ、すべての悪から私たちを救い、現代、特にこのコロナの影響で困難の中にある現代世界に平和をお与えください。あなたの憐れみに支えられ、罪から解放されて、すべての困難に打ち勝つことができますように、私たちの希望、救い主イエス・キリストが来られるのを待ち望んでいます。主イエス・キリスト、あなたは人に仰せになりました。私は平和をあなた方に残し、私の平和をあなた方に与えると。私たちの罪ではなく、教会の信仰を顧み、お言葉の通り、教会に平和と一致をお与えください。主の平和がいつも皆さんと共に。お互いに平和な挨拶を交わしましょう。主の平和。
神の子一時神の子一時神の子一時神の子羊の食卓に招かれた者は幸い。あなた方、キリストと共に復活したのであるから、なるものを求める。そこにはキリストが神の上の座についておられる。ハレルヤ。祈りましょう。全能の神よ、この家族の祈りを聞き入れ、主の尊い体に結ばれた私たちを永遠の喜びに導いてください。私たちの主イエス・キリストによって、主は皆さんと共に、全能の神、父と子と聖霊の祝福が皆さんの上に豊かにありますように。感謝の祭儀を終わります。行きましょう。主の平和のうちにアレルヤ。感謝。